Hi everyone! Welcome to Glim's Spanky World! Glim's Spanky Radio, Instant Nation! Glim's Spanky Radio, Instant Nation!クリームスパンキーレビューインスタントネーションへようこそ。クリームスパンキーギターの上本弘樹です。ギターボーカルの松尾レミです。ここは僕らの架空の国インスタントネーション。音楽の話はもちろん、僕たちのプライベートな話、マニアックな趣味の話などなど、クリームスパンキーの不思議な世界に皆様をご招待する番組です。ということでね、今週もやってまいりましたけども、なんと今回このラジオ、グリムスパンキーレディオインスタントネーション最終回です。まさかの泣いちゃう。どうすんだお前。泣いちゃう。これ約2年半ぐらい、もっとか、そんくらいやってきましたけどもね。寂しい。まあいろいろな事情がありまして、今回で最終回ということで、皆さんとね、ね、こう僕らのまあしょうもない話だったりとかまあ音楽の話だったりとか、いろいろしてきましたけども、どうでしたか。超楽しかったよ。私このラジオ大好き。だって一番楽しみ、唯一の楽しみだったんだ。そうだよ、私の趣味を垂れ流しできる最高のラジオだったから。なんだよそれ。まあでもまあ最終回で言いつつね、いつも通り楽しくやっていきましょうよ。はい、ということでいいですか。はい、ではよろしくお願いします。お願いします。本日のニュースはこちら、エルトン・ジョン50年以上前の婚約者を援助ということで、エルトン・ジョンが21歳の時に知り合い婚約した女性リンダという方がいるそうです。リンダさんは、彼女は膝の手術が必要となったのですが、仕事を休む金銭的余裕もなくと、さらにはこの新型コロナウイルスの影響で、給料が下がってしまい、困ってしまってエルトンに助けを求めるたということですね。で、スムーズにエルトンの元へリンダさんの声が届かずということで、イギリスの新聞ザ・ミラーに仲介を依頼した結果、エルトンのところに、声が届きということでね、彼で、まあ、すぐに、ね、支援を快諾ということでみたいですよ。で、結構ねこの方はね、エルトン・ジョーンがまだこう売れる前ね、に結構なんていうんですかね、こう支えていた方みたいで、まあ、そのねリンダさんと別れた数ヶ月後にユアソングが大ヒットしてることみたいなんですよ。すごいね。まあ、だからなんかそれに対してまあなんか割と心よくぜひなんかできることはしたいっていう風になったみたいですよ。まあお金はめちゃめちゃ持ってますからね。そうですね。もうねえ、すごいね。ユアソングその後に大ヒットっていうのが、マトさんはもうあの映画一緒に見たもんね、エルトン・ジョンのあの試写に行ったんだ。試写にね、コメントの見て、あの一緒に見たじゃないですか。はいはいはい、やっぱいいアーティストですよね。僕好きですよやっぱ。松尾さんは？まあそうね、時代はいろいろあるけど、私はもう超初期が好きだから。あ、だからそれこそユアソングみたいなね、時代とかね、超初期が好き。そういうことです。曲いきますか早速。はい、もうどんどんサクサクいきますか。はい、どうですか。いや少しずついい感じにいきましょう。あ、本当ですか。じゃあ本日の1曲目お願いします。はい、はい、では今日はですね最終回ということで、グリムスパンキーの曲で行こうと思います。はい、では1曲聴いてください。グリムスパンキーで Singing Now。
ソのワグリムスポンキーでシンゲンナウでした。This program is broadcasted at each station in the JFN affiliation. Glim Spanky Radio. Glim Spanky Radio. Instant Nation. Instant Nation. This program is broadcasted at each station in the JFN affiliation. Glim Spanky Radio Instant Nation. Glim Spanky ギターの亀本弘樹です。ギターボーカルの松尾レミです。今日はね、最終回ですから。はい。皆様からねいただいたメール読んでいこうかなと思います、はい、たくさんね。どれから読むかな、どれがいい松尾さん、このある中で。うーん、任せる任せる、うん、じゃあね、僕ね、あの文字を読むのがね、苦手だから、うん、あの短いやつをまず読みます、うん、いきますね、うん、ラジオネームジアザーの古着大好きさん、はい、ジアザーって松尾さんがいつも買ってる名古屋の、ね、はい、お店の女性ですかね、うん、はい、こんな素敵な番組が終わっちゃうなんてということですけど、ありがとう。本当そうですよね、松尾さんね。本当そうだよ、もっともっとマニアックな曲を発信してほしかったです。したかったよだって、ライブがないからラジオが楽しみだったのに悲しいです、うん、マジかよ。ありがとう。早くライブで会えますようにと それまでお二人とも元気で過ごしてください。ありがとう、レミちゃん、はい、素敵な純喫茶が小樽にあるのでぜひ来てくださいね。行きたいよ。北海道の方なんですかね。行きたいよ、はい、うん、こちらの方ね、ステッカーの送り先書いてくれてないのでね、ぜひね、住所と名前送ってくださいねっていうことです。送ってください、はい、お願いします。小樽の方、うん、いいな、はい、北海道行きたいな。どうです松尾さん、いいな北海道って。いいよね北海道は。でも結構行ってない、ライブだって今年唯一のさ、うん、ライブもさ北海道だったよね。あ、そうね、うん、いつもさ泊まるさホテルの近くにさ、あのお姉さんのお尻がさ見えるところがさすごいいつも気になってたんだけどさなんかあのバーねあのバニーちゃんの格好したお姉さんたちがのおケツがさ大量にいるよね。いや、いるよ。あれ何なんだろうね。あれ行ってみたいよね、ちょっと一回ね。でもさ、ね、あれさ、松尾さん行こうよ今度。いや、嫌だ。なんであれさ、外に見えるってことはさ、うん、中では全く見えないってことやね。いや、なんかね、行った人に聞くと、うん、道で見るのが一番テンション上がるっすよ。じゃあそう行かなくていいんじゃないちょっとあれさ、でもさ、やっぱちょっとなんかさ、見ててさ、気になるよね、なんだろうなみたいな。うん、なんか面白いね。ね、うん、そんなところですけども、はい、北海道さ、一回ね、ライブで行った時に、うん、時間が余った中でもうそのツアーのバスで、ね、もうスタッフももうみんなで、うん、旭山動物園行ったり、うん、あとそのおじさんたちね、スタッフのおじさんたちのリクエストでなんかさ あれだ、なんだっけ、北の国から、あ、そう、北の国からの聖地巡礼みたいなのいなんかの連れてついてもらったな連れてかれたって言ったの今そんでさ、イベンターのね、おじさんがいるんですけど一人、うん、すごい武士みたいな人がいるんですよ、うん、嬉しい時も悲しい時も顔が変わらない、そうそう、表に感情が出ない人ね。そのおじさんがね、冬だったんですけど確か 冬ってか寒かったよね確かね。寒いよ、もちろん大体寒いか、寒かったのにもかかわらず、うん、草履だったよね足。確かに。それでさ、めっちゃ寒いみたいな言いながらさ、うん、それでも外に出て、なんかここは蛍の墓の、うん、他の蛍の墓じゃないよ北の国が蛍、それは蛍みたいなやつでしたお前らめちゃくちゃ何爆笑してんだ一人で。やばいやばい、ごめん、ここがカットね、ここがカット。なんだっけ、蛍じゃなくて北の国から、そう。でもさ、そのおじさんたちはやっぱさ北の国からのなんかとこ行って楽しそうだったね。そうだね、これがあそこかみたいな、うん、僕はまあ動物が好きだからいつも行ってるけど、動物に楽しかったですね。あれもさ、やっぱさ、バスでツアーで回ってたからできたことで、うん、そうだね。なんか早朝に市場のなんかご飯食べたいってさ、うん、事務所の社長が言ってさ、うん、行ったよね、行ったみんなでね、早朝になんか港で飯食ったね、なぜか。そうそうそう、でも、うん、その時市場確か休みだったんだよ。そうなんだ、確か。全然覚えてないよ僕、動物園しか覚えて、動物園しか覚えてない。でかい虎とか見た。まあでもなんかそういう楽しみもあるね、ツアーってさ。でも今はできないけどさ、うん、そうですね。そうだから、まあ北海道にもまた行けたら行きたいな。いや本当そうですよ、結局行こうか。はい、
まあね、早くね、ツアーとかね、できるような状況になったらいいなとは思いますけどもね。うん、いち早くね。うん。はい。そしてですね、本日、最終回にしてなんと、はい、最新曲、ラジオでね、はい、この番組で初めて書きようかなと思います。はい。いっちゃいますか。やっぱここは、松尾先生に曲紹介してもらおうかなと思います。お願いします。とてもいい曲、作れたと思います。じゃあ初めてのオンエアになるのかな、これで。いや、わかんないよ。わかんないけど、ね、僕らのラジオでは初めて。そうだね。では聴いてください。タクロクで作った曲です。グリムスパンキーでこんな夜更けは。夜が窓から入り漂った夏の匂い、ちょっと人恋しいコーヒーを甘くしよう。日が長くなって嬉しいことも背伸びをして買った洋服もしてほしいよ。いつか伝えよう。そわそわと考えてる。こんな時間もいいんだ。ベイカーの甘い声チラチラ光る遠い信号、星のように見える切なさも僕らのことも語り合うのさ。そんな時を夢見てる。はしゃぐ若者たち、三日月が影を追ってゆく。今夜はなぜだか眠りたくないんだ。でしょうか。いや、かっこいいよね。いい曲だと思いますよ。結構私あれよ、スライとかさ、うん、スライ、そうなんだ、結構参考にしたかな。そうなんだ、うん、いや結構僕的にはこう渋めなサウンドに仕上がったと思いますよ、うん、いやぜひ皆さん聞いてください。ジャケットもめっちゃ可愛いのできました。はい、はい、お送りしたのはグリムスパンキーで、うん、こんな夜更けはでした。 Welcome to Glim Spanky World Instant Nationグリムスパンキーレディオインスタントネーション、グリムスパンキーギターの亀本ひろきです。ギターボーカルの松尾レミです。ではね、まだまだメールの方どしどし紹介していきますよ。ラジオネーム音田さん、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 
毎週楽しみに聞いていますが、なんでだーと、この番組が終わってしまうなんて悲しすぎます本当だよね、2年ほど前にグリムスパンキーを好きになってからは毎回楽しみに聞いていたのに残念ですと。ライブにも5回行きました。おお、めっちゃ来てくれて、5回はありがとうございます。嬉しいですね、さすがに。感想などを何度かメールしたこともありますと。まだ読まれたことはないので、マジですか、すいませんね。これからステッカー獲得を目指して頑張るぞと思っていたのに本当に残念です。大丈夫です、これでステッカー送ります。はい、はい。ラジオってなんだかほっとして好きなのにということですけど、いいよね。最近はインスタライブが多かったので嬉しい時間が多かったです。ありがとうございます。僕らもねちらほらやってましたね。そうですね、はい。これからも音楽仲間でいてくださいと、いさせてください。ありがとうございます、よろしくお願いします。こちらこそですよ。グリムスパンキーギターボーカルの松尾レミさん、ギターの金本ひろきさん、が大好きです。ありがとうございます。嬉しいですね。全然泣く泣くってレミちゃん泣いちゃう泣いちゃう泣いちゃうあ、この方もステッカーの送り先書いてないんで、音田さん、音田さん送ってください、住所と名前。住所送ってください、はい、お願いします。お願いします。はい。ラジオネームボンちゃん、ボンちゃん、初めてメールを送らせていただきましたと。つい先ほど、この番組が終了してしまうという悲しいお知らせを目にして いても立ってもいられずメールしております。ありがとうございます。すいませんね、ありがとうございます。私も大好きな音楽の国にいつも連れて行ってくれる本当に素敵な時間でしたと。まだ出会っていない音楽に触れたり、お二人の世界観を覗き見したり、はたまた TKG の話だった、 TKG 卵かけご飯のこと、その話してたっけしてたみたいです。はい。全部が全部まるっと楽しくて、やはりラジオはいいなとふと思い返したりしていましたと。短い間でしたが、いつも心のこもった番組をありがとうございましたと。またこのラジオの国で再会できますようにと。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。嬉しい、ね、放送の中で一番印象的な曲はニック・ドレイクのピンクムーンだって。およかったじゃん、松尾氏。やった、このラジオで初めて出会って、当時とても感銘を受けてアルバムを買っちゃいましたと。マジ、うん、ピンクムーンの方、ニック・ドレイクらしい。いいじゃんいいじゃん、あのアルバム最高だから、うん。このボンちゃんも住所と名前書いてくれてないから、送れないから送ってください、ボンちゃん。はい、お願いします。お願いします。いや、ピンクムーン一番良かったっていいね。素晴らしい。うん、先生いいね。松尾氏の洗脳を受けちゃってんじゃない。松尾氏に洗脳されてんじゃない。いいですよ。どうですか、松尾さん、そろそろ終わりますけど、ラジオ。本当だよ、めっちゃ寂しいよ。寂しいね。うん。なんか、やっぱラジオっていいよね。だってさ、ラジオってさ、耳から入ってくる情報だけなわけじゃん。そうだね。で、YouTube とかさ、今いろいろさあるけど、うん、やっぱそういうのも面白いし、私もめっちゃ見るけど、うん、でもラジオってさ、よりなんかパーソナルなところに入ってくる気がするんだよね、心の。そうだね、うん。あとなんかさ、運転してる時とかそういう時に聞いたりするからさ、なんかまたテンションも不思議だよね。そうだね、うん。だからなんかさ、そういう出会いもあったわけじゃん。全然知らない、グリムを知らない人がたまたまなんかつけたら、うん、なんかグリム流れてて、いやそうだよ、 たくさん撮れますよ、ね、だからそういう出会いもなくなっちゃうのも寂しいし、うん、でラジオからグリムを聞きましたって人もいるから、いい出会いだったなと思います。これからもお願いします。ね、またラジオできたらいいなと思いますよね、うん、ほんとほんと本当ね。皆さんたくさんのメッセージありがとうございました。まだまだね、読み切れないやついっぱいあるんですけどもね、本当にね、ありがとうございましたね、皆さん。ありがとうございました。松尾さん、なんかお知らせのごと、グリムスパンキーのお願いします。はい、5月の13日に新曲、シンギナウを配信リリースしています。はい。これは、警視庁捜査一課長2020のドラマの主題歌になっております。なってますよ。あとですね、6月の24日に、うん、もう、配信したてです、これは。うん、そうだね。新曲、宅録でやった新曲、配信しました。うんうん、グリムスパンキーで、こんな夜更けはという曲です。さっき流しました ね、うん、そうだね。ジャケットも可愛いので、まあぜひサブスクだったり購入して、ラジオとかいろんなとこでぜひ聴いてください。はい、聴いてください。ありがとうございます。ラストナンバーいきますか。これ松尾さんが選曲してくれたね。そうです、はい、これはですね、まあもうさ、だってこの番組続いてきた中で、うん、最後の曲だよ、はい、悩んだけど、うん、でもさ、自分の曲で、うん、ラジオがストーリーの中に入っている曲、うん、でさらにこれからの生活、うん、みんなの生活をちょっとでもこう、うん、輝かせることができるようなテーマ、うん、っていうことで、この曲が絶対にいいなと思って、うん、みんなに届けたいと思って選びました。はい、では聴いてください。グリムスパンキーで The Flowers。
Slim Spanky Radio Instant Nation。 グリムスパンキーレディオインスタントネーション、エンディングのお時間です。エンディング。最終回のエンディングだから本当の最後だよ。もう。どうすんの松尾氏。寂しいけど、うん、いい番組だった。まあね、そのラジオ終わったと言っても、もう僕らまだまだ活動は永遠に続きますし。いや、あのね、そうそう。まあ、なんかの一つの区切りぐらいなもんですよ。でもね、私はこの時間がとても好きだったし、あのね、何が個人的に最高だったかというと、なぜこれがいい番組だったかというと、やっぱ他の曲とかで流れないようなやばい曲とかをかけまくれたじゃん。うん、自由だからね。そうそうそう。だからそういうのってラジオの本来こういい発信の仕方だったなって思いますので、そこが良かったなと思うよ。僕のセレクトもさ、そう、それはそれで良かったでしょ。いいよ。どう？亀のセレクトもめっちゃいいよ。そうだな。うん、すごいあのロック的な感じで、うん、結構ガズガズした曲が多かったよね。何それ。いや、それが良かった。あとゲストも来てくれてたし、ね、あ、そうだね、楽しかったね。あのさ、アメパレのミネホちゃん、アメのパレードっていうね、うん、バンドゲスト来てくれたんですけど、来たね。ミネホちゃんからさ、うん、あのラジオ終わりますって発表した時、うん、すぐに連絡くれて、ミネホちゃんが、うん、なんか出れてよかったみたいなことを言ってくれてさ、うん、嬉しかった。よかったですね、うん、いや、まあだらだら話してもしょうがないですから終わりますか。はい、はい、皆様ね、長い間ありがとうございました。ありがとうございました。本日でグリムスパンキーレディオインスタントネーション一旦おしまいということですね。はい、楽しかった。はい、お相手はグリムスパンキーギターの亀本ひろきと、ギターボーカルの松尾レミでした。ありがとうございました。バイバイ。バイバイ。またね。